1つ目ですね、前走の勝ちっぷりから昇級戦でもというコメントが予想の中にたびたび出てきますが、昇級戦でも通用するかしないかはどのように判断されているんですかということですが、これはですね、1つはですね、前走の勝ちっぷりがいいから上のクラスで簡単に通用するというわけでもないんですが、ちょっとコメントでそうなってはいるものの、実はですね、いつも言うように競馬というのは総合評価で、判断します。で、そういう意味で言うとですね、例えばその馬が強いかどうかに関してはですね、その前に敗れている相手がですね、上のクラスでも通用しているかとかですね、同じようなレースをしていた馬がですね、同じような内容だった馬がですね、上のクラスでその後通用しているかとかで比較はするんですが、あとはですね、やはり展開とかそういうのも総合的に含めて判断をするので、一概に勝ちっぷりがいいから上のクラスでも通用するとかいう話ではありません。例えばですね、展開がですね、前つぶれの展開で非常に強い、5馬身差とかで勝ったとしてもですね、逆に次のレース、上のクラスに上がったレースで先行馬が少なければ、それは当然買い目にも入れませんし、そういうのも含めて総合的には判断しています。ただですね、今ここに書いてある、昇級戦でも通用するかどうかの基準になる馬の能力に、個々の能力については、もう横の比較ですね、基本的にはそれと互角の馬が上のクラス、それとそれ以外のところでどのぐらい通用しているかを見て判断すると。で、その後の実際に予想の目に入れるかどうかについては、展開とか馬場状態、それ全てを踏まえて、判断していると。馬の能力だけではないということですね。なので馬の能力については横の比較、実際に予想に入れるかについては全ての、要素を加味して予想しているよということを分かっていただければなと思います。